第45回の慰霊祭を開催いたします。同じく石橋節子殿、関係の人だと関係が、関係にくい、こんなもやってるんですよ。いや、みんなに知れ渡ってもらえれば、この戦争のここから陸軍飛行学校の特攻隊が、日本で初めての特攻隊が飛び立ったっていうのをみんなに知ってもらえるのが私にしては願いですね。